こんにちは、気候師のコウです。皆さんはカタカムナという言葉を聞いたことがありますか？実は私はつい最近まで知りませんでした。先日クライアントさんとセッションをしている時にですね、このカタカムナの存在について教えていただいたんです。縄文時代よりもはるか昔にカタカムナという文明があって、そこで使われていた文字なんですね。そしてこの文字を唱えると素粒子レベルで修復が、行われるヒーリング効果がですねあると言うんですよ。本当なんですかね。ということで、カタカムナについて調べてみました。最初に調べた結果についてお伝えしまして、次に私の現時点での見解をお伝えしたいなと思います。果たしてカタカムナとはどのようなものなのか、最後にですね、一緒に実験してもらいたいことがございますので、ぜひ最後までご覧くださいませ。それでは最初に調べた結果についてお伝えしていきたいなと思います。カタカムナに関しては書物やインターネットの情報を見るとですね、人それぞれ言っておられることが異なっていて、かなり解釈に幅があるなと思いました。ですので、ほぼ一致している歴史的なことをお伝えしていこうかなと思います。カタカムナというのは古文献です。内容は古代文字で書かれています。この古代文字を解読して世の中に出してくれたのがですね、奈良崎光月さんという、天才物理学者です。一部奈良崎さつきさんという、読み方もあるようですね。この奈良崎さんですが、腎臓の石油を生成する研究を、されておりまして、研究に成功されたとか、日本製の原子爆弾開発にも携わっていたのではないかと噂がある方なんですよね。実際世には出ていませんので、信憑性はですね、定かではないんですが、もし時代が違っていたら相当有名になられる方だったんじゃないかなと思いますね。そしてこの奈良崎さん、太平洋戦争の時に日本の軍部から要請を受けて満州に行かれています。この時に道教の道士である、ラオサン道士という方と出会います。この道士からですね、日本にはすごい文献があって、超古代に日本に存在したというアシア族の八経文字というもので、書かれていると、聞かされたとか、この出会いがですね、カタカムナ文献を、予見していたんですね。で、日本に帰ってきた奈良崎さんは六甲山系の金長山で第一電気測定の研究を行っていたんですね。そこで、平の当時さんという人と、出会いまして、この人がカタカムナ文献の保持者だったんですね。この方の家系は代々カタカムナ神社と言われる神社のですね、神主をしていて、いろんな経緯があってですね、奈良崎さんは、平の当時さんからカタカムナ文献を、見せてもらうことになったんですね。奈良崎さんは文献を借りたいと言ったんですが、ご神体なので写し書きするのはいいけどと言われて、文献をすべてこう書き写したんだそうです。実際カタカムナ神社が、あったかどうかはですね、それはわからないんですが、こういう経緯が、あるようなんです。そして奈良崎さんは長い年月をかけて文献を紐解いていって、1966年頃に初めてカタカムナ文献はですね、こういうものですよと世間に発表されました。で、奈良崎さんが67歳の時だったようなんですよね。だいぶ晩年だったんですね。このカタカムナ文献というのはですね、全部で4部あります。一番有名なのは歌碑、その中でも有名なのはですね、5種6種7種なんですね。で、カタカムナは俳句のような歌になっているんで5種とか呼ぶのだと思います。
他に悟り、カムヒビキ、カムナカの道歌の3つが合わさってですね、カタカムナ文献と呼びます。ただ純粋に平藤治さんから、受け継いだのはですね歌碑だけで、他は奈崎さんの解釈がですね多分に入っているそうです。このあたりもですね解釈によっていろんな説が、あるようですね。そしてカタカムナ文献を奈崎さんから継承された方が、おられまして、宇野民江さんと言います。この方は奈崎さんと違ってですね、科学的ではなくて直感的にカタカムナを、広められた方だったようですね。そしてこれらの考え方を、残しているのが、相似症学会誌であって、今世の中に出ている、カタカムナの解説などはこの学会誌をもとにですね、されているようなんです。はい、ここまでがカタカムナ文献についての歴史的な背景ですが、ここから私のカタカムナについての意見をですねお伝えしていきたいなと思います。まず私が感じたのは、古代の文献というとですね、大体神話とか寓話がほとんどだと、思いますが、カタカムナはですね現在の量子論にも通じる物理法則などが、書かれているそうで、素直にですねすごいなと思いました。人によっては奈崎さんがこう勝手に作り出した話だとする方も、おられるようなんですが、もしそうだったとしてもですね、書かれている内容がですね素晴らしいなと感じます。と言ってもまだ一部しか、読めていないんですが、それでもですねすごい内容だと思いました。そして有名な歌碑の5種、6種、7種ですね、特に5種、ひふみよい、回りてめくる、むなやこと、あうのすへしれ、かたちさき、これを唱えるとですね健康効果があったり、消化体が活性化すると、言っている人が多いです。あとは高次元空間を作り出すという人もおられましたね。これはですね正直どうなのと疑問に思いました。確かに言葉には力があって、細胞が活性化する研究結果もですねあります。ただしそれは言葉の意味を知っている場合なんです。その言葉の持つ意味をですね知っているからこそ体が反応するんですね。もし初めてですね出会う言語を聞いても、何の感情も動きませんよね。相手のジェスチャーとか表情とか、あとはイントネーションなどからなんとなく、分かる場合もあると思いますが、そういったものをですね抜きにした純粋な言葉であれば何の影響もないでしょう。これと同様に、私はカタカムナの、歌碑はですね意味を知らなければ影響はほとんどないと思いました。ですから、カタカムナの恩恵を受けたいと思った場合はですね意味まで知って使うといいんじゃないかなと思います。またカタカムナの歌碑が、書かれたシートを貼ってですね痛みを取るなどあるようなんですが、あれもですね文字自体に力があるわけではなくて、シートを作り出された方の、治癒させる情報がですね封入されているだけだと私は解釈しました。もちろん実際に私がペタッと貼ってですね確かめたわけではないので、推測です。私が何を言っているのかですね、実験してみようかなと思います。はい、それでは、実験をしたいと思いますが、そうですね、痛みを取るというとそのブイブイで精度がですねちょっと変わってくるかと思うので、こう全体的にやれるヒーリングとして感情のヒーリングをしたいと思います。最初にですね何かこう思い出すと辛いなとか、こう思い出すとこう怒りがこみ上げてくるような感情をですねほんの1秒から2秒ですね思い出していただきたいんです。そしてその感情に数字をつけてほしいんですね。一番思い出して辛いなとか、もう怒りたいなと思った時を10とすると、
今思い出してみると10段階でどれくらいか数字で把握していただきたいんです。よろしいでしょうか。何かこう思い出すとですね、もう辛いなとか、この感情をもう消したいなというようなものを思い出してほしいんですね。思い出しましたでしょうか。はい、それでは、ここにですね、私の手書きなんですが、カタカムナの、アという文字があります。これをですね、そうですね、1分くらいでしょうかね、1分くらい見ていただいて、その、負の感情がですね消えるかどうか確かめてほしいんです。よろしいですか。ではいきますね。ちょっと1分だと長いので30秒くらいにしますか。30秒くらいこれをじーっと見ててほしいんです。最初に思い出してほしいと思った、記憶はですね、今は思い出す必要はありませんよ。はい、だいたいこれで、30秒くらいですけど、どうですか。先ほどの記憶をちょっと思い出してみて、数字が減りましたでしょうか。もし減ったらですね、このカタカムナの文字にやっぱり力があるということなんでしょうね。まあ、私自分で確かめたんですが、全く変化はありませんでした。ではこれからですね、この文字に、その嫌な感情を消す、私の技術をですね入れ込んでみますね。チチンプイプイのプイ。はい、ではまた、30秒ですね、私の、その負の感情を消す技術を入れたこのカタカムナのアの文字を見ていただきます。ではいきますね。今から30秒です。よーい、スタート。はい、どうですか。今その記憶を思い出すと、この負の感情が消えているのが分かりますか。数字が減ってるかと思うんです。その術者の治癒する能力が、入っている文字でしたら効き目はあるんですが、文字自体にはですね何の効き目もないということが分かりましたでしょうか。この考え方が、カタカムナのシートにも適用できるんじゃないかなと私は思うのでした。いずれにせよですね、カタカムナを、知ることはですね全く悪いことではないので、批判するものでもないですし、私もですねだいぶ興味を持ったというところが本音です。これからもですね少しずつ情報を集めていきたいなと思いました。はい、本日のお話は以上です。またね。